ように日々を使っている。単調な風景にふと眠くなって、回送列車に揺られ動いている。看板の照明が後ろめたくなって、目を落とした先で笑っていた。通りを抜けて路地裏の方で、屈託もなく笑っていた。映画の上映はとうに終わってる。奇跡の記憶がやけに響くから、できれば遠くに行かないでくれ。できるなら痛くしないで、構わないで、ないで。離れていて圧力にキュンと目をつぶって、報わないで、ないで。話をして窓越しにじっと目を合わせて、